どいて、重い。オンじゃないわ、ドカンか。助けた方がいいんでしょうか。大丈夫ですか？大丈夫なわけないやろ。なんやねんあの犬。葛城官の副将で上杉と言います。こちらは首相の葛城官よ。葛城官ちゅうたらあんた、あの、君、夜な。さっきは深く取ったけど、今度はそうはいかへんで。僕ら、なんじゃ？なんでお嬢がここにおるんじゃ？聖護兄ちゃん。あ、明け花の。わしじゃない、首相の妹じゃ。そうや、うちはあんたに負けて山にこもったカスカベの妹、マイヤ。参加切っとる場合か、お嬢。お主は参加メンバーに入っとらんじゃろうが。ええやないの。お兄ちゃんの分、どうせ欠員なんやろ。
から代理や。妹のうちが代理。なんか文句あんの？うちはお兄ちゃんに現状を正確に報告する義務がある。いや、しかし…首相…今のうちに逃げませんか？しかしじゃな。しかしもかかしも宮本武蔵もない。何ですか？挑発のことです。これで大方のメンバーとは顔を合わせたはずですよね。ご飯だよ。首相、行きましょう。明日からは夕食は自炊ですからね。僕らは幹事ですから最終日の担当ですけど。フランスから？はい、よろしくです。こちらこそよろしく。お箸の持ち方、わかる？Oui、わかります。片付けない。は？片付けないと言ってるつもりなんだ。これか。それはポン酢だ、大竹。お茶いる人？ありがとう、のぞみちゃん。ずいぶんお姉さんになったな。首相、僕らはこの後首相会がありますからね。
それでは本日の試唱会を始めます。今年は我が校が幹事ということで、進行は僕、副将上杉が務めさせていただきます。それでは、屋内の施設は夜間は使えませんから注意してくださいね。これでよろしいですね。うん、よかろう。なかなかの司会ぶりだったよ、上杉君。ありがとうございます。去年ほど雨にたたられなきゃいいんだが。週間予報じゃ晴れだったぞ。だといいですね。まだやってたの？やあ、のぞみちゃん。早くお風呂に入ってくんないとお湯が落とせないじゃないの。あ、ごめん。じゃあ今日はこれまでにするか。はい、閉会です。おやすみなさい。おはようございます、師匠。朝食の前に道場で開会式がありますよ。行きましょう。あの蝶々、去年もいたよね。一昨年もいたよ。いつから蝶々なんだろうな。珍しく早く済んだな。俺は眠いって顔に書いてあったけどな。なあ、どうだ？時間もあることだし、一本やらないか。よし、早瀬さん、審判を頼むよ。
なるんじゃないかとは思ってましたよ。仕方ないな。決着はお預けだ。この時間は体育館へ行く予定になっています。僕らは先に行きますから、来られたら稽古をつけてくださいね。己やるな、ロン毛のくせに。うるさい、夜な卑怯者。今日はこれくらいにしといたる。次は見とれよ。Thank you.
お待ちしてました、首相。この時間は僕らだけです。どういった稽古をしますか？わかりました。じゃあ、また後で。お疲れ様でした。首相、お疲れ様です。はい、タオルです。いいえ。あのね、首相。夏美先輩、ダメダメダメったら。何勇気なの。いや、そんなことの前にお礼くらい言わないとって。ですけど、ごめんなさい。いえ、痛くなかった？ないですよ、タオルだもん。首相。いいの、上杉君。でも私がいけないのね。はい。
ちゃん、醤油取って。おう、これか。大竹、それはラー油だ。そうなのか。食べてる時に言わないでよ。吹き出さないでくれよ。お茶欲しい人。はーい。主将、お茶いりますか？午後から地元の高校の剣道部から特別参加の人が来るそうですよ。道場での練習に参加するそうです。この時間は夕立山へ行く予定になっています。僕らは先に行きますね。おう、遅いではないか。こうして同じ場所に集まっとるも何かの縁。どうじゃ、一つ勝負をせんか。ん、体力勝負じゃ。どうする、葛城官よ。ん、その勢いはよし。ついてまいれ。大丈夫かな。アケハリ名物百本出し、行くぞ。死して屍拾うものなし。ほれ、早いけ。あー、もうやけだ。なんじゃ、もうギブアップか。
立ってる人の方が少ないんじゃないですか。鍛え方が足りんの。プロスポーツマンだって倒れますよ普通。この元気です。ふん、立っておるだけでもよしとするか。してください。なっさけな。舞ちゃん走ってないだろう。うち正式メンバーちゃうもん。うん、本体はこれに耐えられるやつしか連れてきておらんからな。そうですね。よし、引き上げじゃ。この時間は道場へ行く予定になっています。